皆さんこんにちは。このコーナーは広報うるまからうるま市のイベントや暮らしの情報などをお届けするラジオ広報うるま市役所だよりです。町の話題より、2月7日活連城復活プロジェクト地域イベントアワードで最優秀賞。地域イベントが作り出す地域の魅力、つながり、活性化などが審査される子ども文化地域コーディネーター協会主催第4回笑顔あふれる地域イベントアワードにおいて、地域の子どもたちが中心となり、世界遺産活連城市の巨大な絵と光で彩るイベントを企画した活連城復活プロジェクト実行委員会の取り組みが、全国87自治体120作品の中から見事日本一となる最優秀賞を受賞しました。同実行委員会の牧城司ハエバル自治会長は、地域のために何ができるかを目的にやってきた、興味を持ってもらえるよう今後も考えていきたいと目標を述べました。島袋市長は、市では現在活連城市周辺の公園整備を着々と進めているところであり、今回の日本一にあやかり素晴らしい城址公園になるよう整備していきたいと述べ、受賞を喜びました。詳しくは広報うるま4月号12ページをご覧ください。町の話題より、2月6日明るい選挙啓発ポスター表彰式。県内の小中高生を対象に開催された明るい選挙啓発ポスターコンクールの市内受賞者の表彰式が市役所で行われました。応募のあった597作品の中から51作品が入選し、そのうち沖縄県優秀賞に前原高校1年福原圭さん、沖縄県佳作に城前賞2年穂釜かりんさん、石川中3年上運転朝日さん、具志川商業高校3年玉木隆一さん、前原高校1年伊礼美久さんが選ばれました。詳しくは広報うるま4月号13ページをご覧ください。町の話題より、2月25日学童部軟式野球新人大会、タバスワローズ初優勝。1月に行われた中部北支部学童部軟式野球新人大会において、タバスワローズ、タバ賞が54チームの中から初優勝し、島袋市長とカデカル教育長に喜びの報告を行いました。優勝した同チームは7月に行われる高知県で行われる大会へ派遣されます。金城二来首相は、高知県の大会でも優勝を目指して頑張りますと力強く決意表明をしていました。詳しくは広報うるま4月号13ページをご覧ください。町の話題より、3月3日琉球古武術最高位認定、徳村健翔氏藩士10段に認定。古武道徳信流総本部徳信館の徳村健翔氏が、琉球古武術保存武道協会の最高位にあたる藩士10段に認定されました。
徳村氏はアメリカやヨーロッパなどで古武道を指導し、約4000人以上の弟子を抱えています。へしきや公民館で行われた藩士10段免状拝授祝賀会では、徳村氏による型徳心ウェイクが披露され、77歳とは思えない力強い見事な演舞が披露されました。詳しくは広報うるま4月号13ページをご覧ください。以上、ラジオ広報うるま市役所ダイアリーをお届けしました。この後も引き続きゆいまーるラジオ FM うるまの放送をお楽しみください。